皆様こんばんは、桜井よし子です。言論テレビは毎週金曜日夜9時の生放送です。さて今日はですね、お昼頃に世界を大衝撃が駆け巡りました。菅総理が次の総裁選挙に出ないということを表明いたしました。その理由としてコロナ対策に集中したいからだという説明がありました。真相はどうなのでしょうか。今夜は菅総理はなぜ次の選挙に出ないのか、その真相を突き止めたいと思います。まずお客様をご紹介いたしましょう。政治ジャーナリストで千葉工業大学の特別教授の石橋文人さんです。こんばんは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、産経新聞月刊正論の編集、ごめんなさい、発行人です、有本隆さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして産経新聞の論説委員の阿比留瑠衣さんです。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。いつものように私のパートナーで月刊花田の編集長の花田さんです。どうぞよろしくお願いいたします。今日お伝えする主な内容をあらかじめ目次でちょっとご覧いただけましょう。菅さんがこれ不出馬を証明する写真ですね。そして今日は第1部と第2部に大きく分けまして、自民党は選挙の顔を選べるのかというのが第一部、菅首相心折れたか不出馬の真相、反菅勢力のリークで揺らいだ政権中枢、そして3番、河野太郎高市早苗は誰が推すのか、コロナ対策だけで総裁を選んでよいのかということも問いたいと思います。で第二部はですね、自民党はリベラルになってはいけないんですということをちょっと論じてみたいと思います。総選挙で自民党は過半数を取れるのか、そして日本の政治は保守の力が減退しているのではないかという、まあ、日本の政治の本質論もちょっと展開してみたいと思いますが、ここちょっと菅さんがですね、私は出ませんということをおっしゃったことなんですが、今日ですねちょっと外国の新聞とか通信社の調べてみましたら、ブルームバーグがね、はい、まあ、その菅さん他国に比べてねコロナ対策非常によくやったと、死者の数も少なかったにもかかわらず批判されていたということで書きまして、ただブルームバーグの平均株価指数っていうのは上がったんですよね。それからですね、ニューヨークタイムズが、菅さんというのはもともと後ろの方にいるのが好きな人で、表に出ていろいろとこう発表するのが苦手な人なんだということを書いたとともにですね、この菅さんの辞任でこれからまた前のように1年ごとに総理が変わるような不安定な政治に日本が戻るんじゃないかということを書いてましたね。それからフランス通信 AFP ですけども、人口の 43% がワクチンをもう2回打ってる、よくやってるじゃないの、それなのに批判されてしまいましたねということを書いてました。それからビジネスタイムズ、これブリスベンタイムズ豪州ですけども、こういうことを書いてたんですね。この五輪を今まで日本は4回主催したけども、その時の総理大臣が1年以内にみんな辞めてるんだと、これ五輪の呪いって私たちこの番組でもちょっと言ったことがあったんですけども、本当に東京五輪、札幌五輪、長野五輪、東京2020、皆さん全部辞めてるというようなことがありました。まあ、こういう中でですね、菅さんが突如、まあ次の総裁選出ませんと言ったんですが、ここのことについてまず石橋さん、あなたはこの先週ちょうど1週間前に、菅さんがですね、二階さんを切るべきだということをおっしゃって、その時から本当に動きが急にこう回ってきたんですけども、今こうやって菅さん自身が次の選挙に総裁選挙に出ないということを発表したことについてどういうふうに思われますか。いや、非常に残念ですよね。うん、先週も申し上げた通り、菅政権って大きな失策はないんですよ。うん、公約にしてたデジタル庁もね、はい、発足させて携帯電話の値下げもやったし、はい、それ以上にやっぱトリチウム処理水のね、はい、問題も前に進めて、うん、でその従軍慰安婦の表現をね排除する、はい、閣議決定やったり、はい、皇位継承のね、
はいはい、あの中間報告まとめたり、はい、非常に重要な政策をいっぱい進めてて、うん、まあ、強いて言うなら小泉進次郎関連のですね、はい、CO2 削減目標とかね、エネルギー問題ですね、そうはちょっと眉唾だけど、はい、それ以外はあれちょっとじゃなくてものすごく眉唾だったんですよ、はい、で、あのそれ以外は本当に失策なくね、うん、でコロナだって他国に比べたら全然いいし、うん、そもそも菅さんがね、アメリカからワクチンをね、これを五輪と引き換えに分取ってこなかったら、はい、このデルタ株で一体何人の方が亡くなってたんですかと、うんうんうん、いうことですよね、うんうん、だからそういう意味ではそのダメだった未来がないから分かんないけど、うんうん、相当頑張ったというふうに思うだけに残念ですよね、うんうん、ただ、これ総裁選で大敗して、はい、総裁の座を引きずり下ろされたら、はい、ちょっと政治家としての政治生命も絶たれることに なりかねなかったんですが、うんうん、こういう形で引いたんでですね、うん、今後も名脈を保った、今後も自民党内のでかなりの力を持った存在として残っていくっていうのは、うん、まあ良かったかなと。あ、そうですか、うん、あ、なるほど、今後も力を残している、はーはーはー、総裁選で負けたらダメでしたよ。なるほどね、うんうん、有本さんいかがです。先週石破さんがね、二階幹事長の更迭っていうのを言われて、はい、まあ、僕もその通りだと思ったんですけど、やはり遅かったと、うん、動きが、うん、やはりもう無理があったから、無理に無理を重ねてるから、うん、まあもうニッチもサッチもいかなくなったっていうのはあるんじゃないかなというふうに思います、うんうん、あの先週も話した通り、東京五輪の直後にこの石破さんが言ったような二階さんを更迭し、うんうん、しかも人事に時間をかけすぎ、はい、時間をかけるともう外野からギャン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 いろいろ言ってる人がいて、もうねおかしくなるわけですよ。もう例えば、まあ、あの月曜日に二階さんを、更迭するというのを決めたら火曜日に人事しなきゃ、うんうん、安倍さんいかがですか。まあ、守りという意味では、はい、そもそも自前の派閥を持ってなくて足元の基盤が弱いので、うん、最初から守るっていうのは得意じゃないのは当然なんですけどね。なるほど、うん、ただまあ私思うけど、ちょっとそのあまり論理的な話じゃないかもしれませんけど、運がなくなっちゃってたなっていうのはしみじみ思いますね。まあ、五輪開会式で天皇陛下の最初の開会の挨拶の時の座ったままとかね、広島 そのスピーチで本文読み飛ばしとかですね、はい、なんか事務方 の、ね、その不適案まで全部菅さんが悪い、うん、何やってんだみたいな話になってしまう、はい、まあ、こういう一辺負のスパイラルに入ってしまうとなかなか抜け出せないその典型例みたいな感じでしたね、うん、政治っていうのはそういう政策だけではないですよね、うん、でそのやっぱり政治っていうのはある種のこう人を動かして、だからもうその人の心臓をギューッと掴んでね、もうこの人を突き動かして大衆運動まで持っていって政策を作るという、まあ人たらしのところがないと政治家ってやっていけないと思うので、安倍さんはそういう観点から高橋さん、まあ、それは高橋さんは今までずっとお友達がいないとか、うん、一匹狼だとかそう言われてましたけど、ええ、ただ私今回の総裁選ではもう意外とダークホースだと思ってますね、うん、まあ、なぜかというとあまりその詳しく語れない部分が若干あるんですけども、うん、まあ、最終的にはですね、そのこんだけ人数が出ると1回のあれでは決まらないで決選投票になると思うんですよね、うんうんうん、決選投票になったらば、うん、まあ、さっき石橋さんがその絶対表に出ない方がいいって言った2人も含めまして、うん、高市さんに乗る可能性は十分あると思ってるんですね、うん、でその2人は最終的にはあの今はね個別にね、どうせ多分清和会も宏池会もあの自主投票みたいな形で最初行くのかもしれませんけども、うん、最終的には麻生さんと安倍さんは、まあ、手を結んで一緒の行動を取ろうとするだろうと思いますので、うんうん、まあ、そこに乗れるような体制をそこまで持ってこれれば、うん、意外といっちゃおうかなと思ったですね。高市さんが言ってたんですけど、うん、要するに総裁選のね、自民党の名簿っていうのがあるんですよ。自民党員名簿、うん、110万人ぐらいですかね、あれ。その党員名簿は、はい、その17日じゃないと見せてもらえないらしいんですよ、うん、その候補が、うん、だけど例えば岸田さんとか、うん、その石破さんは前に出てるから持ってるわけ、うん、名簿、うん、でしかもその名簿はなんか細かくてね、ものすごく細かくて、それをちゃんと例えば手紙出そうと思ったりするとですね、その作業だけである会社に聞いたら5、6日かかると、う
とても間に合わない、だそういうことができないわけ、そこはすごく不利だと彼女は言ってましたよ、だからそれ党員名簿ないからね、今見れないから、なんか党員名簿は党本部で200万円で売りつけられるそうですけどね。あ、200万円出すんですか。ダンボール箱16箱とかそれぐらいの量が、ものすごいちっちゃい字で書いてあって、それをちゃんと表すのが大変だって。まあ名簿の管理って大変にきっちりやらないとね、いろんな情報漏れたりしたら大変ですから、石橋さん、高井さんでコメント何かありますか。いや、なんか送信上的にはね、僕らからしたら一番共感できる人であるのは間違いないけど、あの思った通り物事って動かないじゃないですか、実はね。そうですね。安倍さんも随分遠回りしたし、逆に菅さんみたいにそういう部分が弱い人の方がですね、従軍慰安婦のやつとかですね、スッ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 と進んだりするっていうのがあるんでですね、あの言ってることが実現できるかどうかが政治家だから、そこの未知数の要素がちょっと多すぎて評価しにくいと。それとね、やっぱ高市さんが最 もう総理になったら安倍晋三と同じようにですね、メディアから総攻撃を受けやすい、だからそれで一番僕が気にしてるのは来年の夏の参院選なんですよ、ここでねじれたら大変なことになってしまう、そこまで持ちこたえられるか、メディアが甘々なのは薄らさよくみたいな、あの岸田さんとか河野さんの方が甘いと思う、そうね、朝日新聞とか毎日とかね、僕はね、この人がこの8月の下旬に日本を前に進めるって本出したんですよ、別に宣伝するわけじゃないんです、おかしいなと思うんですよね、で永田町で言われてるのはこの人明智光秀じゃないかと。ははもうちょっと説明してください。ワクチン担当で一番もうみんな大変な時、国民にいかにワクチンを打ってもらうかっていう時にこんな本出してるんですよ、総裁選ありますよね、今回ね、でもそれを睨んだ動きじゃないかということでですね、もうなんていうか言ってることは綺麗だけども、実際にねこういうふうにもう菅内閣でその菅さんの名前を利用してこういう総裁選に出る準備をしてたんじゃないかと、あとこ この僕あの取り上げたいのは週刊文春でこの、河野さんとエネルギー庁との幹部とのやり取りが出てますね、これ録音してその撮るっていうのは反則で大反則なんですけど、これ見てもそうですし、河野さん外務大臣の時でしたっけ、のやり取り見ても、田中男版田中真紀子みたいな人なんですよ、この人、こんな人が総理大臣になったら大変だと思います、言論テレビから会員募集のご案内です。言論テレビは内外で起きているニュースを掘り下げ、そこから何が読み取れるか、世界の動きの本質を探ります。日本国が今本当に100年に一度もしくは200年に一度の重大な危機に見舞われていて、そして唯一の同盟国であるアメリカがもう確実に変わりつつある、そうです、中国が確実に覇権主義に走っている、 そうです、その中で日本国が一体どうやって生き残るのかという、もう最も深刻な問題を突きつけられている、そうです、その時に問われるのは私たちがこの国をどのような国にするのか、自力で国民を守り国土を守ることができる国にするのかどうか、そのためには何をしたらいいのか、一番明らかなのは憲法改正です。会員になっていただきますと、桜井キャスターの君の一歩が明日を変えると、金田編集長の右向け演技の動画をいつでもオンデマンドでご覧いただけます。さらに桜井キャスターのメールマガジンや週刊誌などに発表するコラムもお読みいただけます。正会員登録は月々990円または1年で1万1000円です。桜井よし子と共に歩む桜会員も設けました。年会費は一口10万円です。正会員のサービスに加えて桜井キャスターの新刊本をサイン入りでお送りいたします。感謝の集いなど言論テレビのイベントには無料でご招待いたします。皆様の入会を心からお待ちしています。詳しい情報は言論テレビのホームページをご覧ください。
月刊花田編集長の花田和義です。今一番聞きたいことを一番聞きたい人に聞く右向け右という番組です。キャスターは名編集長として知られる花田和義です。花田編集長の右向け右は毎週金曜日夜10時からです。桜井キャスターの君の一歩が明日を変えるに続いての放送です。その吉田長所なるものをね、そのしかもその長所を公開しろっていうことをね、他の長所も含めて朝日は主張してるんだけど、でも私なんか思うに、その長所をじゃあ朝日が入手してね、公開しろっていうなら、まずてめえからね、この吉田長所を公開したらいいじゃないの、全部。番組のテーマは今聞きたいことを聞きたい人に聞く。対談ゲストは今話題の旬なゲストをお呼びいたします。金曜日の夜は桜井よし子の君の一歩が明日を変える、そして花田編集長の右向け右、ダブルコンテンツでどうぞお楽しみください。